違うのもやってますけど。なるほど、確かに似てますね、キャラクター。もしもし。似てるでしょ、散歩が。見た目感じの多いですね、確かに。3つぐらいなんか似てる。2番、3番、4番。2番、4番、5番。全部やっぱりそのドライフルーツのそういうような香りを感じます。その中での各項目の比較とか、あとはまあそれ以外の2つ、そのスコアの整合性、華やか系とそれ以外の、まあ例えば最初カッティングが初めての人だと華やか系が高くなりますよね。そうそうそう。これは本当に低いのかなっていうところを見ていた。どうしても華やかな香りだったり、フレーバーだといいと思っちゃうんですけど、そこの良し悪しをもう少し見ようと思ってます。はい、どうも失礼します。ちが一番なんですね。こっちが一番。
ってこれがすごすぎるんで、次はちょっと嫌とかをペラペラなんだろうやつなので当たりますよ。この人は毎回仙台前まで無料でもらってたんですよ。あれが1枚そう30円のこれだ頑張れないですね。これだったら最初10円とか20円なんですよ。100は超えてるからすごい始めることないから分からない。3回わかんないですね。今回レベルが高いんですよ。コーヒーの。似通ったようなものですね。疲れと未遂でもうよくわかんなかった。こっちの方が分かりやすくない味が3番とか。そんな変わるんです？やっぱ攪拌じゃないかな、おそらく。昨日このカップでも入れてたから同じ濃度で。